吉谷さん、歳末セール、そしてお正月セール、とってもいいですね。なんか福袋みたいな感じで、その13個の390円の商品まとめて、なんか4000円みたいなやつ出してもよかったかもしれないですね。まあ3000円でもいいかもしれないですね。そしたら結構売れたんじゃないですかね。なんかそういうのを見て羨ましいなと思いました。楽しそうだなと。やっぱり私も対面ビジネスから始めましたんで、そういうのってね、なんかこう商店街のセールスみたいなの憧れるんですよね。福引きやってみたりとか、いいですね。で、私年末といいますか10月に FX の基礎講座出したんですけども、これがね45個売れてるわけなんですよ。で、新年も売れ始めてます。というのが FX の相場解説私ずっとしてますよね。その中に FX の基礎講座がありますよってたまに喋るんですよ。そうするとその基礎講座ってのはブックオフで買ってきてもいいんですよっていうのをちゃんと挟んでるんですけども、いやでもね、この久保さんの相場解説で慣れたんで、久保さんのまとめたそういった資料集が欲しいっていう形でお問い合わせいただいた方もいてですね、まあ、結構ね順調ですね。こっちの方もありがたいなと思っております。そして FX の基礎講座っていうのは同じようにたまにね、例えば3ヶ月に1回ぐらいこうまとめてね、セールスみたいな期間を設けたら売れていくんじゃないかなって気がします。まあ、私はずっと速稼塾1本で基本的に行ってきたんですけども、でもね、速稼塾始めた頃って結構いろんな商品売ってましたからね。で、毎週のようにリアルセミナーやって、そこに20人30人必ず来てくれたんですけども、入場料3000円から5000円なんですよ。ってことはセミナー自身がもうね売り上げなんですよね。で、そういったことをしてきて、セミナーの後の懇親会やってきて、で、来てくれた方にね、なんかこう還元セールとかもたまにやったりとか、モニターという姿勢ですね、販売する商品の優先、販売特典みたいなのつけてタダであげますとかね、10円であげますみたいなことやったりとかもしたもんですけどね。で、そういったビジネスって遊び心も入ってきて、なんか面白いですよね。で、そのビジネスに関わった人みんな、そして買わなかったんだけども購入を検討した方も、皆さんが一つのグループとなってビジネスについて真剣に考えていくっていう、そんなグループね、作れて私も良かったかなと思います。それがまあ速稼塾だったんですけども、いや、あのね、その、お正月セールにちょっと憧れて、今年もね、私も小さな商品を出していこうと思うんですよ。例えば FX の基礎講座でしたら中級編っていうのがもうね、すでに注文がありますんで、これも作っていかないとなっていうところがあるんですよね。まあ、それからですね、今作ってるのが YouTube の基礎講座ですね。YouTube に対してどういうふうに考えていけばチャンネル登録とりあえず1000人を突破できるのかってことを絡めて、で、それを購入した人には私のチャンネル登録1万4000人の YouTube の中で宣伝しますよっていうふうなね、特典付きというね、これはなかなかいいんじゃないかなと。なかなかチャンネル登録1万人以上の YouTuber さんに紹介してもらえる機会ってあまりないと思いますんで、いいんじゃないかなと思うんですけどね。ただしコンテンツそのものがあんまりにも出来が悪いと私のチャンネルまでね解除されちゃうんで、ちょっとそこは審査をねしないといけないかなと思いますけど、審査とか、それから YouTube 動画のちょっと修正ですね、こういったものもしないといけないかもしれませんし、まあ一番いいのは対談ですね。ということで今年は Zoom 対談を対応していこうと思うんですよ。今月だけでも2件決まってるんですけども、まだまだ申し込みがありますので、選別の上 Zoom 対談をたくさん使っていこうと思います。まあ今年はそんな感じですかね。まあ速稼塾の塾生さんじゃない方からのズーム対談のお申し込みは、これは有料ということにさせていただいたりとか、あとズームっていうね、レンタルルームを私が持ってるわけじゃないですか。これ1年間で2万円ぐらいかかるんですけども、じゃあズームのアカウント持ってませんよと、有料なんでズームに入ってませんよって方がいらっしゃったら、じゃあ私のアカウント内であなたのことを紹介するんで、じゃあ10分あげるから自由に喋ってくださいみたいなことをやってもいいのかなということも考えながら、考えなかったり、いろいろありますね。ということで今回は以上でございます。お正月セール良かったですね。これからもね、なんですかね、節分とかっていうのはどうですかね。節分とかひな祭りとかね、なんか面白くなってきましたね。私も店をやってる時は、毎月毎月そういうふうなイベント組んでたような気がします。楽しいですね。それでは行ってらっしゃい。